ですね、カイロ博物館の入り口一番上の左をご覧いただくと、次は1897年見てる？次は1897年が見てるんですか？入り口の上、一番上の左、1897年に建設が始まったんですよ。反対側、右、1901年に建設が終わったんですよ。見てる？そうっていうのはカイロ博物館建てるのに4年間ぐらいかかったんですよ。入り口の中央に真ん中ですね、初ホル女神がの顔ついてますけれども、初ホル女神の大統領の神様だったんですよね。古代エジプト人も宗教は多神教だったいろんな神様を探してたんですよ。一番有名なのはエジプト国家の神様アモンラー神でございます。2番目ですね、ハチュラー神でございます。太陽の神様。3番目はハチュルミ神。ハチュルミ神ですね。2は牛の目、2目は牛の耳、女性の体。それは生きる植物があって、その木の中にもう今回収してるんですよね。タビリスとハスの花。タビリスの色が2半直してまして、タビリスは神エジプトの象徴だったんですよ。ハスの花、シンゴジプト。2つ合わせると神エジプトとシンゴジプトの統一を表します。OK ですか？さあ、中に見てみましょうか。OK ですか？じゃあこうやってみると、それはラムシス2世の立像があるんですけれども、ラムシス今約2200じゃなくて3200年前の王様でございますよね。ラムシスという名前にですね、12世まで言いましたが、一番有名なのはラムシス2世。ラムシス2世はエジプト各地に神殿を作りまして、一番有名な、最も有名なのはアブ・シンベル神殿でございます。アブ一番南エジプト。いつも左で立像の左足前に出してるんですよ。なぜかというと、2つの理由があります。第一の理由は心臓ですね。左にあるために生きている象徴でございます。2番目ですね、王様の強さを表すために軍隊の行進のスタイルを取ったという話がありますよね。何の石でできたかというと、それは石灰じゃなくて赤い花崗岩でできてます。カツラかぶってるし、神エジプトとシモエジプトを表す冠かぶっています。片方ご覧いただくと、それはカルトゥッシュと言いますよね。カルトゥッシュ覚えてるんですか？楕円形とか、それは台座をご覧いただくと、それはカルトゥッシュと言いますよね。楕円形か、あるいは、欧米枠、アラビア語でカルトゥッシュと言います。ラムシス2世は91歳まで生きたという話があって、子供たちには120人から200人までに子供たちがいたという話があって、奥さんたちですね、40人近くの奥さんがいたという話があります。これは一番古いピラミッドを作った人でございますよね。階段ピラミッド作った人の座像でございます。今約5000年前、それはジセルという王様、第3王朝古王国時代、第3王朝の王様だったんですよ。自分のために大きいじゃなくて、それは階段ピラミッド、一番古いピラミッドを作った人の座像でございます。等身大でもね、高さですね、それは163センチ。座ってるからそれは大丈夫。立ってたらそれは1185センチぐらい。185センチぐらい。カツラかぶってるし、それは目ですね。もうね、キリスタルっていう化粧はみ込まれてたんですが、今のところない。墓泥棒して取られちゃったんですよ。5000年前作ったのに、まだついてるんですよ。修復されてないのに。何の牛でできたかというと、全部海岸でできてます。だから海岸ピラミッドの前に発見されまして、今、海岸で展示されています。それはミンカウラ王でございます。一番ちっちゃなピラミッドを作った人の立像でございます。粘土岩でできてます。粘土岩わかる？そう、粘土岩でできてるし、それはね、左足前に出してるでしょ。それは一番ちっちゃなピラミッドを作った人の立像。シモエジプトを表す冠かぶってるし、つけへげしてて、王様の強さを表すものの一つでございます。左手に持ってるのは聖なる麦。脱穀に使われた道具ということ、王様の強さを表すものの一つ。腰巻き巻いてるし、彼の左に立ってる人はルクソールの守り神。であって分かったかというと、頭の上に振られてるのはルクソールの記号とかね、和紙とかね、
牛とか。もう一つですね、右側それ立ってる人は、それはハトフル女神。ハトフル女神ですね。愛と美の神様ですね。二つの形とっています。一つの形は牛全体的に牛の姿している。もう一つ顔ですね。牛の顔。体、女性の体。牛。目は牛の目。耳は牛の耳。カツラかぶってるし、もう一つはカルトゥッシュついてるんですよ。そのカルトゥッシュの中にメンカウラを彼の名前、象形文字で書いています。メンカウラという名前書いてないと誰のために作ったかはっきり分かっています。それもね、一番古い石棺ですね、王様のミイラを打てた場所、石灰岩で、ギザの三大ピラミッドの近くに発見されまして、中のレジ8000じゃなくて4500年前、作ったのに色まだ鮮やか、もうですね、捧げ物には全部ですね、リリーフには中のリリーフで全部捧げ物でございます。香水とパビリス。パビリスの店それは大事でございます。今日ですね、終わってから行くかもしれない。OK ですか？でも、パビリスとハスの花とアヒルとそれの後香水ももう全部捧げ物ですよ。王様、神様たちに捧げ物差し上げる様子が描かれてるんですよ。4800じゃなくて4500年前作ったのに色まだ鮮やか。おお、本当だ。おお。すげえ。10本の早く終わりたいんかゆっくり説明するんですか？ゆっくり説明するの方がいいと思う。でしょ？ OK？ OK。すごい。角度になるとね、よくわかるね。っていうことはちょっと遅れるかもしれないんですけれども、私ゆっくり説明したいんですよ。大丈夫？ OK？ ね？それはカエル空港のマークになってるんです。マーク、記号とか。カエル空港、エジプト、カエルエポートとかね、エポートわかる？そうのマークになってるんです。ホールス神ハヤブサの神様。そう、それはカフラの座像でございます。何の石でできたかというと、それは戦力岩でできてます。っていう2番目の硬い石。1番硬い石はダイヤモンド。2番目は戦力岩、花崗岩じゃない、それは戦力岩という石の名前。3番目は赤い花崗岩、黒花崗岩、それは2番目の硬い石。それは10本札の柄になっている。玉座の両脇にパビリスとハスの花を結んでいる様子が描かれています。というのは、王様になったとき、神エジプトと新エジプト統一できた。なぜかというと、パビリスは神エジプトの象徴。ハスの花、新エジプト、2つ合わせると、神エジプトの統一を表しているでしょ。神エジプトと新エジプトの統一を表しているから。右手持っているのは脱国に使われたものでございます。道具ということ。王様の強さを表すものの一つ。頭の後ろにハヤブサの神様立っています。どうして作ったかというと、王様を守るために作ったんですよ。カツラかぶってるし、つけひげしてるんですよ。全部王様の強さを表すものの一つ。足元の両脇に2つのカルトゥッシュついていますよね。そのカルトゥッシュの中に王様の名前、象形文字で書いています。初期でしょ。物加工人ですよね。それは失礼しの仕事をその時仕事の中で人気があったから話よく聞けるようにカツラから耳出てるでしょ。でしょ。あぐらをかいてパビリスを広げています。広げてるでしょ。右手持ってたのは筆持ってたんですけど、でもその筆でも金でできてたから収まれちゃった。何の石でできたかというと、それは石灰岩でできています。それは男性でしょ。なぜかというと、いつも男性日焼けしています。胸ないし、それは日焼けしてる。それは当たり前のことでしょ。男性は外で仕事やってるからいつも日焼けしています。女の子いつも種類肌しています。
日焼けしていません、家の中に仕事やってるから、そんなに日焼けしていません、何の石石灰岩ビギザの三大ピラミッドの近くに発見されまして、それをもう目の周りアイラインとかに回して緑色、それをもうカツラとか、それは新刊じゃなくて、それは初期の像でございます。物を隠して200ポンド札の柄になっています。Abre linterna, tira foto aqui pra mim. それは一番ちっちゃいの一番高いやつ。それは第一ピラミッド作った人の座像でございます。国王の座像。一番大きなピラミッド作ったのに残ってるのはこれだけ。発見した時バラバラだったんですよ。足、頭、口、足とか集めてからね、このそのような感じになったんですよ。C 文字と表す冠かぶってるし、象牙出てきてます。7.5 センチ。7.5 センチでございます。一番ちっちゃいのに一番高いやつ。一番大きなピラミッド作ったのに残ってるそれだけ。C 文字と表す冠かぶってるし、冥界の神様の漢字やってるんですよ。印線のようにやってるんですよ。それはこの座像です。もうですね、第一ピラミッドの隣に2つの墓があって、誰が作ったかというと、お母さんのためにお墓から発見されたのは、お母さんのみこし。昨日話したように、木製金から出てきてます。お母さんの大好きでできてる石棺、みんなですね、置いてたんですよ。でも、お母さんの名前はヘテプヘリスと言います。ヘテプヘリスのミイラですね、ミイラシーツの中に展示されています。と、発見されたもの一つも、お母さんのカヤ。お母さんのカヤ、木製金パと木製金パで出てきてます。金茎。かや、なんていうの、虫よけみたいな。ベッドだね。そうだね。あれなんだろうね。全部金なんだ。じゃないかな。そのミイラがミイラ室に入ってるって話だよね。こんなの普通に置いちゃってるの、雑然と。石？大理石で。大理石、大理石。普通に置いてあるだけなのか。この中に入ってる。もう中に入ってたんですけど、今のところはミイラシーツの中にミイラ展示されてるんですよ。この中にいたんだね。素晴らしいものの一つでございますよね。第一ピラミッドを作った人のお兄さんの夫婦の座像でございます。ラハテプソネフェルテ。それは本当じっと見ると、よく見ると生きてる人のように見える。メイクリスタルでできてるから。サンゴの人間のように見える。すごい、本当だ。クリスタル。Eu falei que ele irmão casa com sua irmã. 生きてる人のように見えたから逃げてしまったから。男の人は
trabalha ou sempre la dinastia forte farà casa con sua hermana para ter direito para ele não faz ele é o seu irmão maior ele fazia o seu túmulo de necrópolis de Midó. Eu falei que temos 7 necrópolis de Giza, aí está Midó no sul. Quanto do sul? Quase 150 quilômetros de metro. Saqqara, Nahshon, Mazmuna e Midó. Encontramos um túmulo no Midó. Ele está sentado, ele tem um monte de história egípcia que ele e ela bem branco, porque ela sempre dava ねえ目がクリスタルだよ The economy, but it was 3 days. Actually, more than 40. And it would be for everybody? For everybody.東野どうや男の子あ髪の毛とかさちょっとスリッパ履いてたんだね。嘘あ、なんか張り付いてるね、確かに。あれすごいね、骨ああ、そうだよね。こういうのがですしあー女の子の顔してるね。うん髪の毛も長いよね。うんね、長いよね。ピアス曲げてるしね。そう折りたたみの戦時に使われた戦車でございます。ランカーメンですね。足一種出てきますよね。その後ですね。こうやこうや。おお猪头可以拍照，可以用手机拍照。啊，这个是木头镀金做的，优雅是这个男的，优雅是这个女的。OK，过来。
撮りたかったな。ね撮りたかったね。ミイラ撮ったらあれじゃない。ちょっとそのスマホがさ、さすがにさすがに撮りたい人がいないから、撮りたいと思う人。うん、いないと思う。ちょっと見るの怖いよね。じゃあ見る撮ったよさっき。ミイラ。ミイラ。何何？さっき下に兄弟のミイラ。ああ、撮ったね。うんうん。やっぱ本物は撮りたかったよ。めっちゃでっかいの。なんかでっかいのある。何これ。でっかい。でかっ。やっぱりビデオ持ってなかったな。なんだっけ。あー、ビデオカメラ。画質が全然違うもん。ああ、そっか。入る？入る？あれ、あっちじゃなかったっけ？あ、こっちか。こうやって夫婦で並んで座ってるのがどうだ。ね。どっちが男？左か。左が男じゃない。右が女の人で、男の人の赤さんをこうやってやる。あ、本当だ。Vedi una persona lì, non vedi? Non vedi? Caccia quelli. でかっ。ピクチャーオンリーなんで。ああ、そういうことです。 See, this is another step. 持ってるね、右と左。あ、本当だ。 They don't even want.